どうもこんにちは、中野敦史です。それでは4本目の動画を撮りたいと思います。4本目はロト7について話したいと思います。今日の夜ロト7の解説するけど、この前1等10億出たけど、それでもキャリーオーバーがまだ21億ぐらいあるんかな。だから今回1等当選したら10億なんよな。ロト6も昨日1等当選者おらんかったからキャリーオーバー中やし、いやーロト6もロト7も夢がある、ただその分難しいけど、特にロト7、ロト7はロト6と比べてもやっぱり難しい。やっぱり数字1個多いっていうのでも全然違うな。まあマットとかだったらロト7の方が簡単というか、当選しやすい。やっぱりボーナス数字2つあるから。でも1等当選となると話は別で、7個すべて一致せなあかんっていうものすごいハードルが高い。ロト6は6個やけど、その1個がもう全然違うんやな。だからロト71等の額は10億やねんけど、でも当たる人は当たるもんな。ほんまにどんな予想の仕方しとんのやろって正直思うねんけど、まあ今回1等当選者出るかどうかもう結構楽しみにして、それで解説したいと思います。多分ロト7の解説までにあともう一本動画撮るかな。どういう動画撮るかはまだわからんけど、まあとりあえず何か動画を撮りたいと思います。それではまた後で動画を撮ります。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。